田晃平、2024年の勝負曲が2位獲得。1位は三山ひろし福田晃平、庄内しぐれ酒が前月44位からジャンプアップし2位を獲得した。前作天空の城に続き荒木とよひさが作詞を、作曲は徳久浩二が手掛けた2024年の勝負曲、哀切あふれる望郷者の作品で、離れた故郷に思いを馳せながらも決して帰りはしない男の意地を哀愁たっぷりにアップテンポのメロディーながら郷愁感あふれる楽曲となっている。4位には角良太郎、花のふるさとがランクイン。1年半ぶりの新曲となる本作は、古くは万葉集の短歌の歌枕にも歌われた風光明媚な景勝地和歌の浦を舞台にした楽曲。作詞は杉良太郎自身が手掛け、ふるさとを出て自立する時の心情など誰もが経験する懐かしい気持ちを歌う。めでたく1位は前月4位から順位を上げた三山ひろし、恋、情念が獲得した。3位には山内圭介、心万華鏡がランクインし、5ヶ月連続トップ3入りとなった。月間優先ヒット演歌歌謡曲ランキング期間、2024年1月5日から2024年2月1日、2024年2月7日、集計提供、優先順位タイトルアーティスト1、恋、情念、三山ひろし2、庄内しぐれ酒、福田晃平3、心万華鏡、山内圭介4、花のふるさと、杉良太郎5、ルージュの蝶々、秋元純子6、月差神戸五条哲也7、酔うほどに、岩本香水8、赤いバラのブルース高宮城、政治9、強くから、北の駅マイナス山崎定時10、春子のララバイ0時11、酔えねえよ、真田直樹12、二人の横浜物語、磯川綾&寺泉天13、ラッパと娘、福来スズ子、趣里14、五穀豊穣、ふるさと祭り歌、石田千秋15、北旅衆、ニューバージョン夏木綾子16、アジサイ、牧優子17、ガツのはかり、松崎康介18、喝采、藤あや子19、だって巡り会えたんだ、純烈20、令和愛花、清水節子21、片恋しぐれ大会森、久志22、二代目、木村哲司23、杖、谷隆介24、正志のずんどこ節、石原正志25、下田の椿、田川澄26、父さん見てます、国道勇気27、中仙道原田優里28、海なり、列車、小桜舞子29、勘椿、木内松江30、夫婦、中村光子関連リンク優先、音楽放送記者です。